音楽は一体いつどこで誕生したんでしょうか。私たちホモサピエンスは20万年以上前に登場したはずなんですが、音楽の最古の記録、それは5万年前の壁画に残っていました。しかし当時どんな音楽を楽しんだかは一切わかりません。なお現在の私たちが楽しんでいる音楽の基礎を築いたのはたった400年前のバロック期の方々と言われています。中でもヨハン・セバスチアン・バッハは音楽の父という別名を持っています。もちろんハイドン、モーツァルト、ベートーヴェンさんのことを忘れてはいけません。彼らがいなければ現在の音楽シーンはガラッと変わっていたものになったはずです。そこでもう一曲バッハさんの音楽をお楽しみいただきましょう。演奏するのはこちら。1912年大正元年にドイツで作られたフィルハーモニックオルガン、あのイギリスの豪華客船タイタニック号のために特別に作られましたが、なぜか搭載が出発の直前にキャンセルされ助かり、今は川口湖で演奏しています。曲はフーガ第4番、それを100年前のオルガニストレメイヤさんの演奏でお聴きいただきます。なんとこの中央にセットされている紙の巻物に100年前の人間の演奏が穴として記録されています。この穴を空気で読み取り演奏を再現する自動のパイプオルガンなんです。どうぞお楽しみください。